はようございます、ムリドンです。いつも行ってるお店でサドルをお借りしてきました。ビジークのテストサドルです。3種類お借りしてきました。アリオネという、横から見た時にほぼフラットな形状のもの。アンタレスという、アリアンテに比べてもう少し後ろの方がフラットになった形状のもの。アリアンテという、横から見ると後ろが少し盛り上がった形になったものです。この3つの種類の形のサドルをお借りしてきました。乗り比べてみたいと思います。僕のセッティングですが、ハンドルバーの中心からサドルの先端までが505mm、 BB の中心からサドルの上面までが 720mm になるように合わせてます。フィジークのテストサドル3つ試しました。でサドルなので、この角度とか前後位置とか高さとかを本当は1つのサドルごとに適切に調整してからレビューする必要がありますが、まあ3つのサドルそれぞれベストな状態まで持っていくのは短い時間では簡単ではないので、とりあえず今使っているサドルと、サドル先端からハンドルバーまでの長さ、それから BB 中心とサドルの上面までの長さを全く同じ数字にしました。ミリ単位で合わせてます。で角度については、0度、上面が水平になる状態でセットしました。まあ、そんなに長い距離を走ったわけじゃないんですけど、乗った感想で言うと、僕の中で一番ニュートラルに感じたのはこの上面がフラットなアリオネでした。位置を変えることで、座る形を変えられる、前の方に座ったり後ろの方に座ったりが自由にできるので、長距離走るときとかなんかはこれは乗りやすいんじゃないかと思いました。で最初につけてたこのアリアンテに関しては、多分ここに座るっていう位置が決
まっちゃってるので、まあそこがぴったりはまる人はいいと思います。僕のお尻にはこの形は合いませんでした。痛くなるということはないんですけど、こうスイートスポットというか、ここがいいというような位置が見つけられなくて、実はこのサドルは昨日1日ライドに使ってみたんですけど、なんかセッティングを、まあ、変えてみてもいい位置が見つけられなかったので、形が僕のお尻には合わないんだと思います。で、自分の中で一番良かったのはこれアンタレスです。上面が若干フラット気味なまま、後ろだけ軽くせり上がっているという形をしています。上から見るとこういう形です。アンタレスはどこに座っても違和感がなくて、でこれも結構前気味に座ったり後ろ気味に座ったり自由が利くんですけど、まあアリオネ並みというほどではないけど、まあ、アリオネに比べると若干この座れる位置は限られてくるんですけど、前に座っても後ろに座ってもあまり違和感はありませんでした。この3つの中からサドルを選ぶということになれば、僕はこのアンタレスを選びたいと思います。で今回お借りした3つのサドルはいずれも幅がレギュラーというサイズのもので、それぞれの形ごとにラージという幅の広いタイプがあります。だからこれはレールが金属のタイプになっている、バーサスエボ R3 というシリーズですが、他にも、ここがカーボンのレールになった R1 というシリーズとか、もっと軽くなった、00といったものもラインナップされています。基本的な形は一緒なので、あとは自分に合った形の上位モデルを選ぶか、エントリーモデルにするかというような選び方をします。各モデルでこのクランプするレールのところとサドルの上面の厚さが違っているので、それぞれシートポストの出具合を調整して高さは合わせる必要があります。角度も少しずつ違っているので、まあ、この辺調整して水平が出るように一つずつ合わせてます。まあ、3つを乗り比べるといっても結構この乾燥する作業もあるので、一つずつのサドル変えるのに時間がかかってしまってます。簡単なテストで一番良かったこのアンタレスを、もう少し煮詰めて乗ってみようと思います。